聞かせてくれ。ごめんなさい、失礼します。ちょっと行きます。うん、良い、うまい。お、やばこれ。来ました。井筒屋、倉敷にある井筒屋なんですけど、まあ、なんかいい時間帯なんですけど、100円でいただけるということで、うん、ちょっとね、でもまあまあでも賑やかな。でも今日曜日ですからね。日曜日のピークタイムですから。というわけで今日はちょっとあの井筒屋に行こうかなと思います。あ、オーダーストック9時。ちょっと早いですね。あ、おにぎりじゃない、おにぎりか。一皿入ってる。いいね。縁側、あちら、うん、あ、おいしい。いい歯ごたえ。すいません、アサリの味噌汁で。大丈夫ですか、うん、これを。早いね、一瞬でも。あ、いいですね。結構大ぶり、うん、大ぶりだね。いいよ、そのままでいただこうかな。ちょっと味塩コショウかなんかしとるかね。お、やばこれ。うん、おいしい。卵が、うん、うん、うん、下も食べてる感がない、全然。本当？うん、なんかまた違った感じね。え、モーニング娘。うん、あ、わさびがね、入ってる、うん、いただきます。うん、おいしい。来ました、これ。これ何だったっけ。ビンチョウです。ビンチョウ、ビンチョウかな、うん、これがこのエビ、赤エビ、赤エビ、すごい。これですちょっといただきましょう。うん、あ、美味しい、うん、めちゃめちゃ美味しい。あー、やばい、これもなんかうまい、これ。ごめんなさい、失礼します。ちょっと行きます。
うん、うまい、おいしい。これうん、あ、コリコリしそうわさびがもう元々ついてるから、うんうん、それがいいよね、うん、今ほとんどないよね、うん、もうなんか、なんか醤油とかしてるから、うん、元祖なんか醤油っていうか、うんうん、めちゃくちゃ美味しい。はい、ここでお知らせです。スピチューブインスタグラム始めました。ぜひチェックしてみてください。よろしくお願いします。していただきます。よいしょ。うわ、色が違う、これ。うん、うまかった。僕も食べるよね、お寿司って。食べるもん。うん。うん、おいしい。うん。マジ。うん。いいね、なんか新鮮な脂乗って、うん、よいしょ、いただきます。うん、うん、良い、大きいね、うん、やば、このままいただきます。よし、おっとっと、うん、マイルド。シャリがふっくらしてると崩れるね。そう、なんか違うね。うん。うん。うん、これイワシだな。でかい。はい。うまい、美味しそう。うまい。わしはね、全部うまいわ。今回は倉敷市に展開する井筒屋に行ってきました。現代のようにタッチパネル式でもマイクでの注文でもなく、直接注文スタイル、サビもお寿司に入っていたり、懐かしい感じがしました。ネタも大きく十分満足でした。それでは今日はこの辺で。ヤバンスピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。